西大です。さあ、今夜も、私の大好きなジブリ作品の中から好きな曲を歌ってみようかなと思います。なんか物心ついた時に「耳をすませば」っていう作品を見て、猫と人間界のなんか不思議な物語になんかすっかり心を持っていかれまして、あの世界観が未だにずっと大好きなんですけど、その歌の中で歌われているのが「カントリーロード」という曲で、もともとはね、アメリカの、バージニアをふるさととした、そのふるさとに帰りたいという思いを歌っている普通の、カントリーソングになるんですけど、それをその劇中の中では歌詞をガラッと変えて、主人公の女の子が歌っています。私は日本語バージョンももちろん映画の印象があるので大好きなんですが、この英語バージョンの方もなんかすごく情景が浮かぶフレーズだったりするのですごく大好きなんですけど、今日は日本語でまず歌ってからちょこっと英語のフローズだってフレーズでも歌ってみようかなと思います。では皆さんが素敵な、睡眠にたどり着けるように精一杯心込めて、愛を込めて歌ってみます。カントリーロードを聴いてください。カントリーロード、この道ずっと行けば、あの街に続いてる気がする。カントリーロード、一人ぼっち恐れずに生きようと夢見てた。寂しさ押し込めて、強い自分を守っていこう。カントリーロード、この道ずっと行けば、あの街に続いてる気がする。カントリーロード、どんなくじけそうな時だって決して涙は見せないで、心なしか歩調が速くなっていく思い出消すため。カントリーロード、この道ふるさとへ続いても、僕は行かないさ、行けない。カントリーロード、カントリーロード、明日はいつもの僕さ、帰りたい、帰れない、さよなら、カントリーロード、カントリーロード、Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, Country Road, Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River, life is all there.
older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, mountain mama, take me home, country road。 はい、というわけで Country Road、 日本語はジブリ版、そして、英語はご本家のカントリーソングバージョンで、ちょびっとだけ歌わせていただきました。皆さんそれぞれのふるさとに思いを馳せながら、聞いていただけていたら嬉しいです。たまには、里帰りしてくださいね。たまにはふるさとに思いを馳せてみてくださいね。ではゆっくりとおやすみなさい。西田愛でした。